はい、皆さんこんにちは。サラリーマッチョ日誌です。私は会社員をする傍ら、フィジー競技に挑戦したり、オンラインコミュニティノーリミッツの運営を行っております。今回はこの種目をやってでかくなったおすすめの種目、各部位ご紹介していってるんですが、今回は肩についておすすめの種目をご紹介していきたいと思います。で、肩といっても三角筋、このフロント、チューブ、リア、三つあるので、まあそれぞれご紹介することもできるんですが、まあ一つ、本当にこの種目をやることで、もうチューブもね、リアも大きく発達して、肩が苦手だった私の意識がもう一変して、今では得意部位になった、まあそんなきっかけをくれた種目になるので、まあ、以前おすすめの種目としてご紹介しているアーノルドプレスがまあフロントだとすると、今回はチューブ、リア、特にまあリアに効く種目になります。まあとはいえね、リアだけじゃなくてチューブもしっかり入るので、まあ肩全体を大きくするときに、このアーノルドプレスと今回ご紹介する種目っていうのを組み合わせていただくと、まあ、かなりバランスよく肩発達していくのかなと思います。はい、それでは今回ご紹介する種目はライングリアレーズです。で、この種目は私がね、これまでいろんな動画の中でもお伝えしている種目にはなるんですが、改めてこの種目の良さであったり、まあ、気をつけるポイントについてご紹介したいと思います。リアレーズっていうのは、通常体を傾斜させて、ここのね、三角筋のリアを狙って行っていく種目なんですが、なかなかね、感覚が難しくて、肩甲骨も一緒に動いてしまうことによって背中に逃げてしまったり、まあ僧帽筋ですねに入ってしまうので、なかなか感覚が難しいと。で、まずライングリアレーズどういったものかというと、まあ文字通り、まずライング寝転がってベンチに横たわってリアレーズを片方ずつやっていく種目になります。ちょっと実際に映像を映しながらご説明していくんですが、まずはベンチに横たわって、そしてこうリアレーズをやっていくと。で、この時になんでこの種目がいいかっていうと、まず一つはその背中の解説でもやっていってるんですが、まず片手で行うことでより出力を強く出すことができる、そして意識をよりね、対象筋に向けることができるっていうメリットがあるのが一つと、まあ、肩により強い刺激を与えようと思うと、やっぱりそのストレッチの刺激っていうのがやっぱ一番重要になると私は考えてます。通常ストレッチっていうのは、この三角筋がこう伸ばされる時に一番負荷がかかる必要があるので、こういった通常のリアレーズだと、この収縮ポジションで負荷がかかるんですが、この一番ストレッチされるところではもう重力に対して同じ方向を向いてしまうので負荷が弱まってしまいます。それがライングリアレーズになると、地面に対して一番伸びたところで負荷が一番強くかかって上げていく、このストレッチの刺激が非常に強い、そしてそれをネガティブで我慢してあげることで、通常のリアレーズでは味わえないような強烈な刺激っていうのが三角筋のリアに入ります。なので、この種目をやる時の意識のポイントとしては、まずしっかりとリアをストレッチさせていく、そして上げていって下ろす時もしっかりネガティブを効かせて、ゆっくり上げていって負荷が抜けないところまで戻す、まあ、この繰り返しをやっていくことで、もう凄まじい強い刺激が入りますし、もうかなり筋肉痛っていうのも来ると思います。特に肩で筋肉痛来たことがないっていう方は、これやると一発で来ると思います。で、さらにこの種目のすごいところは、このリアだけじゃないっていうところなんですね。この種目は少しこのグリップ、そして軌道を応用することで、三角筋のチューブ、特にね、大事なリア寄りのチューブっていうところもしっかり入れることができます。通常のライングリアレースの場合、これをベンチとしてこう寝転がってるとして、こうストレッチさせて上げていく、ストレッチして上げていく、これ上から見た図みたいな感じでストレッチして上げていくっていう形で、小指を天井に向けて上げていく動作になるんですが、これを少し手の甲を上にしていく、そして軌道を体の直角ではなくて少し下ろす、少し下ろしたところから上げていく、この動作をライングリアレーズの要領でやっていく、これもライングリアレーズのちょっと応用になってくるんですが、これをやることで一番鍛えるのが難しい三角筋のチューブ、そしてチューブ寄りのリアっていうところに入ってきます。同じように通常のサイドレーズだと一番負荷が乗るのはこのポジション、要は収縮のポジションで負荷がかかるけれども、このストレッチされるこのポジションでは負荷っていうのはほとんどかかっていません。なので、このライングリアレーズを応用してストレッチがかかるところでしっかりと伸ばしてあげてネガティブをかけていく、これがね、もう抜群に効きます。では、同じ観点でインクラインサイドレーズっていうのがあって、こうベンチがあって、このベンチに横たわってサイドレーズを行うことで
ストレッチのところをしっかりと当てていく。この種目も非常におすすめな種目にはなるんですけれども、ライングリアレーズの応用版のフォームの方がよりね重量を持てます。なのでやっぱその刺激の強さという意味では、私の体感としてはやっぱライングリアレーズの応用の、まあ、ライングサイドレーズですかね、ライングサイドレーズの方が、まあ、通常紹介されているインクラインサイドレーズよりも高強度で行うことができます。まあ、それが私の体感として体を変えてくれてるなっていう感覚があるので、もちろん丁寧にインクラインサイドレーズをやるっていう回ももちろん設けてるんですけれども、特に高重量で、しっかりと効かせて、さらに筋肉痛もバチバチに効かせようと思うと、私の場合はライングのサイドレーズ、私の場合だと12キロから14キロぐらい、それぐらいの重量をガーッとちょっと上げて、そしてこう粘る、でストレッチされてガーッと上げるっていうような形で、まあ、高重量ストレッチネガティブ、もう最高の3ワードだと思うんですけど、これがね実現できるのがこのライングサイドレーズです。で少しねその手の角度が、まあ、ライングレレーズの場合は90度で小指上げて実践できるので、まずはこれをやって慣れていって、この効き方っていうのが分かった段階で手の甲を上に上げて、少し手の角度を下げてサイドレーズ、これで実際今上から見てる図でやってるんですけど、通常立った状態のサイドレーズもこれに近いですよね。そういった形で上から寝転がって通常のサイドレーズの軌道をやっていくようなイメージでやっていくと、すごいねこうストレッチがねかかるんですわ。通常の、まあ、種目で一生懸命やってもたどり着けない強刺激になっていくので、それだとね本当にも肩がパンパンにパンプします。特に、ね、回数を例えばこの私の場合はだいたい10回から、15回ぐらいっていうのをベースに行っていってるんですが、特に、ね、そのパンプアップを狙うような種目ではないんですが、全種目の中で一番パンプします。まあ、それだけ、まあ、ストレッチネガティブでかかる TUT のその1回あたりの動作のレンジと長さが大きいっていうところと、負荷が全然逃げないっていうところで、この強烈なパンプっていうのが繋がってるのかなと思うんですが、私の感覚としてしっかりとパンプする種目っていうのはその対象筋に入っているっていうふうに私は認識しているので、私の体感的にも、そしてまあ筋肉の実際の見かけとしてもかなり効果的な種目だと言えるかなと思います。私はもうこの種目はもう肩の本当にメイン種目として置いているので、例えばアーノルドプレスをやって前の側を鍛えて、そしてライングリアレーズでリアを鍛えて、そこからさらにちょっと変形したライングのサイドレーズでチューブを潰すと、まあ、そうすることで全チューブをバランスよく鍛えることができますし、まあ、もう一種目ぐらい足して、まあ軽めの重量でサイドレーズでパンプさせていったり、アップライトローをやっていったり、まあ、サブの種目をその時の状況に応じて組み入れるっていうのはいいのかなと思います。まあ、こういった感じで、まあ肩伸び悩んでる方っていうのは、まあ、一生懸命やっていてもしっかりと、ね、その三角筋に体が変わらなきゃいけないっていうぐらいの強烈な刺激が入っていないっていう可能性が結構高いかなと思うので、こういった場合は、まあ、高重量、ネガティブ、ストレッチ、この3つのワードが揃ったライングリアレーズ、サイドレーズお試しいただければと思います。肩トレの概念が変わるんじゃないかなと言っても過言ではないぐらいの種目だと私は思ってます。ぜひね皆さんお試しいただいて感想コメント等でいただけると嬉しいです。はい、というわけで今回はこの種目をやり込んででかくなった肩トレ編ご紹介してきました。まあ、肩に関しては私もいろんな種目をやり込んできて、まあ、それぞれねいろんないい種目っていうのはあるんですが、まあ、どれか一つ選べと言われたらこの種目を私は選びます。ぜひお試しいただければと思います。はい、それでは今回の動画以上にしたいと思います。今回の動画もし参考になりましたら、高評価のボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。私が運営しているノーリミッツではコミュニティメンバーが日々切磋琢磨しながらモチベーションを高め合っております。ぜひ筋トレ仲間を増やしたい、あるいはコミュニティ限定の動画等でより学んでいきたい、まあ、そういった方はノーリミッツにご参加いただければと思います。概要欄にリンク貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。ここまでご視聴いただきましてありがとうございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it.